俺はやればできる子だから。父は笑いながらそう言います。3年前、父は仕事中の事故で怪我をしました。お父さん。父はその怪我で右腕を失いました。僕は家族が障害を負ったのだから、自分が身の回りのことを全てやってあげよう、そう考えました。そしてそれが最善のことだと思っていたのです。それから僕は積極的に父の手伝いをするように心がけました。いいから僕がやるよ。手伝いは大変だと思いましたが、それ以上に自分はいいことをした、感謝されているという幸福感がありました。しかし父と行動を共にすることに対して最初は多少の抵抗がありました。ねえお父さん。ああそうだ、義手ってやっぱりすぐ分かっちゃうんだな。義手で隠すといっても限界があります。シリコンでできているため人の肌の質感と違いますし、何しろ指が動かないため一つ一つの動作が不自然になってしまうのです。おじさん取って。あ、僕が取るよ。ですから父の手伝いをして、極力手を使わせないことは他の人に義手であることを気づかれないために必要なことで、僕だけでなく父のためでもある、そうとさえ思っていました。はい、ありがとう。ところが僕の考えは完全に間違っていると気づかされる出来事がありました。それは家族で買い物に出かけた時のことです。あ、お父さん、靴ひもなら僕が。行くと、俺はやればできる子なんだぞ。え？その時僕は気づきました。今までの行動は両親ではなく、単なる押し付けだったのです。そもそもやってあげなければという考え自体が恩着せがましく、そこから得た幸福感などただの自己満足だったのです。それに義手であることを隠そうとするのは僕が周りの目を気にしているだけであり、むしろ父の存在を否定してしまっていました。な、できただろう。うん。父の気持ちを考えず本当に申し訳ないことをしてしまったと反省し、押し付けの手助けは二度としてはいけないと強く思いました。確かにやればできる父は自ら様々なことに挑戦していました。その中の一つがアンプティサッカーという障害者スポーツです。フットサルのようなルールで、足のないフィールドプレイヤーと手のないゴールキーパーによって行われます。そのスポーツを始めてから父と僕で過ごす時間が増えました。それは一緒にサッカーのトレーニングをする時間です。僕もサッカーをやっているため、二人の共通する大切な時間になっています。よし、もう一本。いやー、あのセーブがすごかった。大丈夫になってきたの？お父さんのあんな笑顔、久しぶりに見たよ。きっと仲間の人たちと辛さや痛みを分かち合えているからね。アンプティサッカーのおかげだわ。怪我をする前の明るいお父さんに戻ったみたいだね。おじさん、取って。よし、よっと。
はい、どうぞ。ありがとう。あれ、おじさんの手なんだか変なの？これは義手って言ってね、おじさんは手がないから代わりにつけているんだよ。そうなんだ、すごいや。父に関する体験を通して僕は障害についてとても考えさせられました。一切の偏見を持たず、相手の気持ちを考えて、できることには手出しをしない。いろいろな体験をした結果、僕はこんな風に考えました。そのようにすることで、その人に生きる活力を感じてもらうことができるし、居場所を奪わずに済むのではないでしょうか。やってあげるではなく、手伝えることはありますか？そう声をかけることが大切だと思います。お父さん、僕、お父さんの身の回りのことを何でもやってあげようと思ってたんだ。だけど、そうじゃないんだね。手伝えることはあるって聞けばよかったんだね。ありがとう、イクト。そうだな。俺はやればできる子だからな。うん。やればできる。この言葉の意味を重く受け止め、差別のない社会づくりに僕は少しでも貢献していきます。